いらっしゃいませ、妖怪酒場のカオルです。ということでおはようございます。今日は、11月の19、野球のアジアチャンピオンシップ決勝戦の日、日本がですね決勝戦に進むことになったので VS 韓国なんですけど、カープからは小園くんと坂倉くんが出てて、まあおそらくスタメンなので応援しに行こうかなって思ってますけど、今日ね神宮ではね常広くんのね試合があるんですよ。青学のね試合が、そっちも行きたかったんですけどね、ちょっと2つはあれかなと思って、すいません侍の方選んじゃいました、ごめんなさい、すいません。はい、ということでじゃあお席をお願いします。よし、応援歌。応援歌、頑張って歌うか。ララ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 、藤原京太、京太、京太、京太。ララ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 ラ、さあ、今が振り抜け。ララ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 ラ、藤原京太、ラフリ一撃を、藤原ヒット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 、おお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 ほんとけ我らの声、集合来てたそのパワーかっ飛ばせ、勝利へさ目指せ、ホームラン勝ったぶせ、集合。変顔でおなじみの感謝も、至って真面目な時もある。てれれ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 れ、なんということでしょう。鈴木誠也選手のユニフォームが小園海斗選手のユニフォームへと変わったではないでしょうか。
バントですかね。